っていこうか。よし、移動しよう。霧がすごい。霧がめちゃくちゃあるけど釣る。流れてないんだな。
すごいね、虹がかかってるよ。うわ、幻想的な世界だね。こことかほら、こことか虹になってんじゃん、ほら。あれなってない？虹になってんじゃん、ほら、ここ。幻想郷だよ。そう、開いたよ。暑いね、確かに。橋の下行くわ。橋の下。よっしゃ。よし。よしよしよし。いいね、でかいね。雨降ってるよ。フォーク。よし。狙い通り。でかい。40楽勝に超えてる。4号あるよ。はい、来ました。40アップ。やったね。止めたば。はい、やりました。40アップですね。朝一。北浦の流入ですね。釣れたルアーは、トムラバの、ビッグダディジュニア。今、フォークなくなっちゃったんですけども、トムラバのフォークで釣りました。あらす。久々の暑い日だな、これは。エビ？どこに？ハリーシンプの出番じゃないですか。ベイト？本当だ。意外にそういうのに入れたらちぎりくるな。本当だ。壁に張り付いてるやつ？エビなんじゃない？やってみよう。ハリーシュリンプ。モスエビ。グリパンぐらいがちょうどいい量だな、これ多分。ん？
ハリーシュリンプ、のそのそエビ。よし。よし。オッケー。さあ、3つ目。ハリーシュリンプ。よいしょ。光を